どうして僕らは人を好きになるんだろう。なぜこんなにも誰かを好きになってしまうんだろう。出会いに喜び、別れに悲しみ、受け入れて僕らはまた人を好きになる。このぐらいさないめまい非常階段には影回す。どのくらい痛かったの。かくれんぼみたいなのした夢俺は抱かった。先行く足音が聞こえる。
先行く足音が聞こえる